10月3日、ハートの入り江が望める三重島展望台において、鐘のモニュメント除幕式が行われました。三重島展望台は、鵜倉園地にあり、リアス式海岸特有の景色を眺望できます。ハートの入り江という名前で親しまれる笠木池も見えるため、県内外から眺望を楽しむ方が訪れています。今年の4月には恋人の聖地としてハートの入り江が登録され、三重県内においては神島に次いで2番目の登録となりました。この日、除幕式が行われたモニュメントは、南伊勢町の合併10周年記念事業の一つとして設置されたものです。除幕式の挨拶で小山町長は次のように語りました。この三重島展望台の鐘モニュメントとハートの入り江を新たな価値を生み出し、多くの人に訪れていただく観光スポットとして町内外に情報発信し売り込んでいきたいと考えますので、皆様もぜひお知り合いの方にご紹介をいただくなど、新たな出会いの聖地として、恋人の聖地として育てていただきますようお願い申し上げます。結びにご連席の皆様、ハートの入り江を新たな出会いの聖地として育てていく意気込みを新たにしました。タイニーも見守る中、無事にモニュメントの除幕が行われ、出席者から拍手が沸き起こりました。絆をイメージしておりまして、男性が女性を包み込むイメージということで、デザインされておりまして、この鐘の名前は誓いの鐘となっており、関連アイテムとして誓いの合鍵が観光協会などで販売されることになっています。サプライズとして町長夫妻による鐘の鳴らし始めや東屋への誓いの鍵取り付けが行われました。ハートの誓いの鍵、これを町長ちょっとお受け、奥さんも一緒に。それではですね、このハートの鍵をですね、お二人はい、おめでとうございます。ありがとうございました。除幕式が終わった後、来場者は三重島展望台からの眺めを楽しんだり、誓いの鐘を鳴らしてみたりと、和やかな雰囲気でした。